近江正彦です。1枚目の投票用紙は近江正彦とお書きください。あなたの1票が約250円になります。詳しくは続きの放送をご覧ください。 NHK をぶっ壊す。NHK 受信料でお困りの方は、NHK 等コールセンターにご連絡ください。インターネットでは、NHK 撃退アプリや、NHK に受信料を支払わない方法を教えるサイトもご用意しています。ぜひご活用ください。俳優 S と某局女子アナの T、海外への旅行。どうも、芸能界の闇を暴露しまくっている、YouTuber のガーシーです。今度全国比例から立候補することになりました。投票用紙の2枚目に、ガーシーと記入して、投票してな、よろしく頼むで。もちろん東谷義和でも大丈夫です。もしこのまま当選しなければ、暴露に出してた、47都府県の暴露、このまま封印しサロンのみで公開とさせていただきます。そしたらみんなよろしく頼むで。ほなの。今ご覧いただいたのが芸能界の悪事を暴露する YouTuber ガーシーです。ガーシーは真実を訴え続けていますが、いまだテレビはガーシーの訴えを報道しません。テレビは国民の知りたいことを報道するメディアではありません。テレビは核兵器に勝る武器です。テレビは国民を洗脳する装置です。テレビは権力者に都合の良い放送しかしません。この腐り切ったテレビの王様が NHK なのです。さて、年金で生活している皆さん、受信料を支払うのはやめましょう。我々 NHK 党は年金生活者の受信料の無料化を実現してまいります。すでに生活保護の方は受信料の支払いが免除されています。年金で生活している皆さんの受信料を支払わなくても良いように制度を変更することは当然のことですよね。所得が少ない年金生活者の皆さんから NHK は年間2万6000を超える受信料を集めています。年金受給者も生活保護受給者と同じように受信料を支払わなくても良いようにしてまいります。すべての国民の皆さん、受信料は支払わなくても大丈夫です。万が一 NHK と裁判になっても、我々 NHK 党がすべて対応させていただきます。
国民の多くが NHK の受信料を不払いすることによって NHK をぶっ壊すことができます。あなたの大切な一票を NHK 党に投票していただき、多くの国民が安心して受信料を支払わなくてもよい日本にしていきましょう。